その話を聞いてないんですよ。うん、で、山小屋ちょっとそれも大家さんに言ったんだけど、なんか全部その場しのぎですよね。え？全部その場しのぎですよね。なんかその場しのぎじゃないですよ。なんかその場しのぎば、なんか許せると思ってるでしょ。その今週回数、今週回数もうあんま信用ないんですよね。僕も。それ遅れたらどういうペナルティーにします？ああ、いいですよ。何でもしてください。はい。あ、何でもしてくださいじゃなくて、もう具体的にもう金額で決めましょう。その不動産屋の前に待ってたら、中国人が、激切れして、その不動産屋になんか、この不動産屋勝手に金を使ってるとか、貼って、怒鳴り込んでたんですよ。僕それたまたま動画ちょっと撮ってたんですよ。もう私も許しません。捨てるものがない人間を怒らしたらどうなるのかを分からしてやりましょう。そこチャンネルのチャンネル登録をよろしくよろしくお願いします。ちゃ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 。はい、こんにちは。こんにちは。いや、無事引っ越しも終わりまして、はい、解決っていう感じなんですけど、はい、はい、まあ、詳しくは動画の方を見てほしいんですけど、はい、ただね、まだ問題が残ってるんですよ。はい、僕たちが出したお金がまだ返ってきてないんですよね。返すって約束でしたよね。はい、返すって約束なんですけど、来週返すとか来月返すとかどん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 伸びていってで今週返すっていう話だったんですよ、はい、今週中に。でも私銀行口座見ても何も確認もないんで、こいつ舐めてんなって思ってもうそろそろ詰めようかなってもうちょっと我慢できずに、はい、行きますか。はい、じゃあもう早速電話して、はい、あと二号さんは、あ、二号さんはアルバイトさん。にじんがなくて来ないでしょ。天気いいからね、洗濯物干してますね、うん、よく乾くんじゃないですか、ここ。乾くからじゃもう、前のうちと全然違くないですか。あ、全然全然全然違います。ねえ。距離は狭くない。うん。だから結局引っ越しよかったでしょうか。ほらね、引っ越してくれって言ったけど。それで俺揉めたんだから。だけどそれで散々疲れてたけど、よ、なんとか。はい。だからもう、私たちを言うこと聞いてください。はい、あなたが考えても何もいいこと、いい方向に進まないので。ショートメイドも特に来てないとは思うんですけどね。ちょっと見ていいですか。前結構忘れてたじゃないですか。はい、いっぱいなんか未読のメールありますよ。はい、フルキャスト、フルキャスト、フルキャスト。ほとんどフルキャストですね。一回も出勤したことないんですけど、熱心に誘ってきます。フルキャスト、関西支社からも来てます。どんだけ誘われてるんですか。スーパーバイトです、ね、来てません。来てないです。来てないです。はいはい、じゃあちょっともう追い込みましょうか。うん、じゃあ皆さんちょっと電話中静かにしててください。はい、しゃべんなくていいです。いや大丈夫です、そこまで不助かな。全然不助ヘイシリー、電話。電話出せないですか。なんで電話出せないですか。電話がなんかちょっと。それ電話ですよ、岩川さん。ああ、はいはい。それ分かってるんですけど、あんま使わないじゃないですか。うわ、これ電話料もかかるのか。もったいねえ。電話料も請求しよう。あ、もしもし。あ、はい、すいません。もう、ちょっと、全額返してもらうことできますか？きっぱり？はい。これ、決まっちゃってるからさ。だから、10万、10万、10万ぐらいなっちゃうんですけど、いいですかね、それでね。悪いんだけどさ。来月返すとか、今週返すとかでずっと待ってるんですけど、帰ってこないじゃん。うんうん。で、今週だから戻します。
ですよ。それでもう明日あたり金入ってくるんで、それからで返しますよ。その今週返す今週返すでもうあんま信用ないですよね。僕も。全部でかかってるのが、はい、引っ越しも全部俺入れてるから。引っ越し代だって両方2回やってるんで4万で済まないから、全部で14、15万かかってるの引っ越し代だけでも、言いたくなかったけど、はい、俺は全部出してんだよ、はい、うん、で結局それだけでも15万が16万ぐらいかかってるんで、うん、それだけでね、その他に、はい、あそこほらもう一月入ったでしょ、はい、いや、うん、あれだってあの負担かかってんだよ俺にも、うん、それだって5万6万の金は発生しちゃってるから、だからそうなるともう20万ぐらいそこで行っちゃってるんですよ。だから全部が全部ちょっと難しいですよね。だからとりあえずさ、はい、今週さ10万のお金を渡すんで振り込むんで、でまた次の週10万円振り込む、そういう感じでちょっとお願いしたいんです。明日ゴーグルホールで岩川さんの口座にまず先に5万円振り込みますよ。いや、あの5万もさ、ちまちまこっちも労力使いたくないんですよ、うん、まずこれやりとりやっているも労力なんですよ、僕からしたら。わかりますよ。すごい嫌な気分ですよ。だからそれをこっちもね、引っ越しとかいろいろやってる金かかってるんですよ、本当の話、はい、あもうそれも最初タダっていう話だったじゃないですか。あと何ですか、この家も角部屋って話でしたけど、角部屋じゃないですよね。入れんだね。入れてやってくれよ。だったらよ、202だよね。202じゃないですよ、1だろ。いや202なんか中全然何もしてねえぞ。こんなのにだって中改装してないのにお客さん入れらんないよ。そんなこと言うんだったら角でもいいよ、こんな関係って本人が。いや角っていう話で契約してんだよ、岩川さんと。そうでしょ。別にどの部屋でもいい。いやダメだダメだ、うん、ダメだ。いや角部屋ね、ダメだったんですよ、聞いたら。ダメだった。その話も聞いてないんですよ。うん、いややむを得ない。ちょっとそれも俺大家さんに言ったんだけど、なんか全部その場しのぎですよね。え、全部その場しのぎですよね。なんかその場しのぎじゃないですよ。なんかその場しのぎはなんか許せると思ってるでしょ。これただ流しだけですからね。揉めたくないんですよ、僕自体。いや、俺も揉めたくないですよ。はい。じゃあ、いくら返すんですか。もう、今週10万円。今週10万円じゃ僕、得ないじゃないですか。だって、俺、次の週も10万円っていう話したじゃないですか、俺。次の週もって、その、何、今週中に返すって話ですけど、その連絡も来てないですよね。いや、だから、今週中だから、まだ今日水曜日でしょ。だからもういつ返せます。もう何です。いや今週だから土曜日までに10万円振り込みます。全額いけませんか。もう全額はちょっと難しいですね。やっぱでもちょっと引っ越しとかでだいぶ使ってるから。毎回言うのめんどくさいです。ああいいですよ、はい、分かりました、はい、だから今週10万来週10万で、あだってもっもともと4月に返すって話でしたからね。借りる側だか分かんないでしょうけど、言う側ってめっちゃストレスなんですよ。やるんだったらもうこれで終わりにしたいんですよ。だから10万でちょっと待ってくださいって言ってんじゃないですか、俺が。だって、また言わないと帰ってくる未来、帰ってこない。未来が見えるんですよね。来週で10万ずつ振り込みますから、まず先に。じゃあ10万、あれ、それ遅れたらどういうペナルティーにします。はい、何でもしてくださいじゃなくて、もう具体的にもう金額で決めましょう。あのもう、いいですよ。さらに、さらに俺アップして、はい。車中所書きますよ。はい。プラスアルファで、申し訳ないから。はい。はい、うん。じゃあ、もういいですよ。40でいいですね。あ、いいですよ。はい。わかりました。今週10万、来週10万、ね。はい。そして、再来週10万。はい。うん。で、次の週10万でいいですか。次の週がちょっと合わないです。その、入れてる分があるんで、俺が人に。はい。だから、とりあえず20は先に2週間で用意しますから、それは。で、とりあえず今週10万用意しますから、はい。お願いします。で、また来週10万用意しますから。それも遅れたら40でいいですね。あ、いいじゃん、構わないよ。あ、はいはい。わかりました。はい。今週中に10万振り込んで、はい、来週中に10万。はい。再来週中に10万。はい、10万。
で、それでもし最後にさ、その次の週に10万は分からないと、はい、急にだってさ、岩川さん、おかしいよね、はい、あっちの部屋だってさ、いいよ、お金なんかいいが、お母さんお金取れないからって言ったからさ、そのままね、お金払わなくてもいいから住んでていいよって言う、うん、言ったからさ、動画を見てもらえば分かるんですけど、はい、俺が出すからみたいな感じだったんですけど、あれ、取らなくていいよ、今の電話だと、こっちも出してるから金がないと、これ変わっちゃった、まあじゃあ今週中に10万返ってくると。ああ、まあ遅れたら金取るっていうあれも取れたんでこの不動産屋に初めて行った時の覚えてます、うん、初めて行った時、あの僕がたまたま早く着いて、はい、その不動産屋の前に待ってたら、あの中国人が激切れしてその不動産屋になんか、うん、この不動産屋勝手に金を使ってるとか貼って怒鳴り込んでたんですよ、はい、僕それたまたま動画ちょっと撮ってたんですよたまたま撮ってたんですよ、もうなんかあるかもしれないと思って、あの中国の方とも連絡取れないのかなと、お願いして、ああ、同盟組みますか、同盟組みたいですよねだからもうこの被害者というか、ね、いろいろお話聞くと、みんなここの不動産に対していい感じに言ってないじゃないですか、全然、うん、だからそこでみんなで同盟組んで、うん、なんかデモ起こしたんです動画には出てきないですけど、一応インタビューしたの、うん、下に住んでる人もいたじゃないですか、とか中国人とか中国人、はい、集めたら絵面パンチすごいですよ、よ絶対こっちが悪者でしたね、それ絵面パンチ、一人称何でしたっけ、俺っち俺初めて会ったわ一年生が俺っち、はい、あのまーさんより年上ぐらいの人でしたけど、俺っち、はい、俺っちっていう、そう、うん、あいつの可愛そうの嫌だないやでも怖いと思いますよ、 B からしたら、うん、俺っちとか中国人とか岩川さんとかみんな集まったら怖いですよ、ごちゃごちゃになっちゃうとかね、私週6日暇です、怖いですよ、これは基人集団のリーダーじゃないですか別にそれで5万円稼げばね、はい、全然黒字ですから、はい、お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。大丈夫です。今バイトからね帰ってきて、はい、はいはい。あれから1週間経ちました。あの電話の後振り込まれるってことなので待ってたんですが、なんと振り込まれませんでした。しかも遅れバスなどの連絡は一切なし。ついに本格的に追い込んでやろうかと思ったら、翌週の月曜日にね、振り込みがありました。遅れてすいませんやのの連絡は一切なかったですけど、まあ一応振り込んできたんだからまあ遅れたのは許しませんけど、そので振り込み金額を確認したら、10万は3万足らんぞこら、10万振り込むって約束やるわ。しかもこれに対しての謝りの電話とか一切ありません。もう私も許しません。捨てるものがない人間を怒らせたらどうなるのかを分からしてやりましょう。違和感はガチで動きます。そこそこ
そこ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 面白い、いやとても面白い、そこそこそこチャンネル、終わりです。ありがとうございます。